び出された。だからレクサスの場合はもう新車か CPO じゃないとダメですよね。ダメなんですよね。何調子悪いってのはどこがダメですか？最初ヒーター効かなくなって、あれですか、ブロワーですか？ブロワーモーターかな。いやでじゃないラジエーターの水が減ったんですよ。お疲れ様です。ラジエーターですか？水減ってヒーター効かなくなって、でラジエーターのパンクかウォーターポンプかなんとかねーなってそうしたんですけど、とりあえず買ったところに持ってって買ったところのその付き合いにある町の修理工場に行って、でそこからまたそこの付き合いにあるトヨタのディーラーにでそこに持ってったけど結局はそこからまたなんかいつの間にかそこでやるって話だったんですけど、なんかいつの間にかレクサスに行っちゃってて。でも別に通常走るには問題ないんです。今なんかここついたらなんか変なキュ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 って変な音が出てて、ベルト関係ですかね。なんですかね、なんかエアサスなのかもしれない。ね特に警告と出てない。出てない。ずっと鳴るようだったら見てもらった方がいいかもしれないですね。何も異常じゃないといいですけどね。さっきのね異音とかって気になりますよね。距離今どのぐらいなんですかこれ？約11万です。ああ、じゃあまだまだね走ってもらわなきゃね。とりあえず買った時に保証は入ってあ、よかったですね。保証入ってて正解です。当初だからエンジン乗せ替えだとかって話になって、乗せ替えだと保証の金額よりも超えちゃうってなんかもう見積もりがもう200万超えてるとかって言って、でもなんかそれはそれでなんかまあなんとかやりますよみたいな感じで。なんですかね、ちょっとかけてもいいですかエンジン。まだ10万キロですもんね。バリバリあれですよ、走ってもらわないと。あ、ちょっと鳴ってますよね。なんだベルト関係かな。これですよね、この音ですよね。あですよね。なんだろうな。ベルトかな。わかんない。カバーだらけ。でもなんか鳴ってますね。なんだろう。こんなかったね。鳴ってる。なんだろう、気になりますね。見てもらった方がいいかもしれないですね。なんか詳しいお店とかあればね、レクサス。今まで音はなかったんですよ。なんですかね、これ気になるな。なんだろう。おお、結構鳴ってますよね。ですよね。気持ち悪いですよね。止めてきますか。かなりの鳴きですよね、でもね。詳細見てもらった方がいいですね。カールソンですね。これは何20ですか？21ですか？はい。16分の1ってやつ。中期ですよね。中期460。これリアのあれですか？エアロなんすか？最初からですか？珍しいですね。これ見たことないですね。これグレードは何なんですか？いろいろあるんですよね。U
う